はい、諸君こんばんはです。中学3年生ですね。いよいよ2学期が始まりますね。そこでここでね、二次方程式前にやったやつを思い出しましょう。応用編、面積編の応用という流れですよね。さあ、3つの例題ちょっと持ってきました。面積系ですね。まず1番は例題の5番ですね。横の長さが縦の長さより2センチ長い長方形を作った。そしたら面積が15平方センチメートルになったよ。さあ、縦と横は何センチなのかなっていう問題ですね。これはもうめっちゃ簡単ですね。A 書いたら終わりですね。縦を X センチ、横が2センチ長いから X プラス2センチです。そして縦かける横をやってください。それが15になればいいですよね。うわ、簡単だ。 x 2乗プラス 2x 15を移行しちゃいますよ。マイナス15イコール0となりました。かけてマイナス15足して2である2つの数、因数分解できちゃいますね。5x マイナス3と出てきて、 x はマイナス5と3と出てきたわけですね。さあ、ここでもう縦の長さがマイナス5なんてありえないですよね。ですので x は正だからとちょっと吟味しておきましょうかね。条件こうです。ですので x はマイナス5はなくて3だよと入れてあげる。そうすると答えは x が3ということは縦が3だよね。横は2センチ長いから、縦が3センチ、横が5センチとくれば大正解という形で答えが出てきますね。はい、では次、例題の6番、周りの長さがほにゃららセンチっていうバージョンです。周囲の長さが40センチで面積が75平方センチメートルの長方形。周囲って縦が2つで横が2つ、縦足す横と縦足す横2つあるんですよ。ですので縦足す横は1個分は周囲の半分ですよね。つまり20センチ、縦足す横は20にならなくちゃいけない。ここがポイントですよね。ですので縦を X センチにしたら足して20になるのだから、横は 20-X センチと置けるかどうかがポイントですよね。ですので縦かける横が、ね、75になったら正解が出てくると、こんな話です。すると 20x-x2乗-75=0、 整理していきますよ。プラス 20x-75=0 ですね。でマイナス1で割ってあげて x の2乗をプラスにしてあげましょう。プラス75=0ですね。かけてプラス、足してマイナスということは間違いなく両方がマイナスということです。かけて、まあ、かけて75、足してマイナス20、こういうことですね。ですのでここは両方がマイナスですから、ここは和になってるんです。つまり足して20になる組み合わせを見つければいいので、75をもし素因数分解したらですね、足して20になる組み合わせを見つけるんです。ここでね、はい、来ました。 15×5 足して20になります。ですのでこれは x-5x-15 と因数分解できて、5と15という形で答えを出すことができたんですね。はい、20から15は引けるし、5も引けますよね。20から15引いたら5、20から5引いたら15なので、5センチと15センチという、こちらが正解という形になったということになります。と15センチですね。わお。さあ、そして次、最後の問題にチャレンジしてみたいと思います。これはですね、花壇をこう作るんですけれど、この斜線部分が花壇ですね。道を X メートルにしたいんです。ここ X メートルで、花壇の面積が70平方メートルにしたい。でもこのままだととっても面倒くさいので、下の図のようにこの道をピーッ
左側に、この道をピーン下側に平行移動して L 字型の道にしてあげちゃうんですね。そうするとカナンが一つのまとまりになって、とっても計算がしやすいわけです、ね、そうすると11メートルという横から X メートル1本引けばいいですね。縦もそうです。8メートルという縦から X メートル1本引けばいいです。つまり、縦かける横ですよね。これが70になればいいので、これはバラバラ展開でいいですよ。 88-8Xマイナス 11x プラス x 2乗です。70も移行してしまいましょうか。整理します。 x 2乗マイナス 19x、 これからこれを引くからプラス18イコール0。いいですね。これもさっきと同じパターンですね。かけてプラスで足してマイナスだから、マイナスかけるマイナス、うん、これは簡単だったかもしれん。 x マイナス1と x マイナス18でいいですよね。はい、X は1と18と出てきました。ただ、1は引けますけど、18は引けませんよね。8メートルの長さから18メートルの道なんかできないですよね。ですので、X の条件は道だから0よりは大きくないと道と言えないですよね。そして、8メートルよりちっちゃくないと道が取れません。だから、答えは1ということで、アンサーは1メートルという形で出すことができると。どうでしょうか皆さん、たったの3問ですが、今日は結構な問題数やりましたよね。そしてプリントも3枚、同じものをちょっと繰り返してみました。繰り返しってとっても大事なんです。そして頭にね、蓄積して覚えていっちゃおうぐらいなことが、とっても数学的にはね、あ、やったことあるかもしれないというちょっとしたゆとりになるわけですよね。はい、もう2学期が始まりますよ。さあ頑張っていきましょう。では